っか。よろしくね。ガルミン配信終了のお知らせ。こんばんは。こんばんはです。こんばんは。2019年9月30日、本日何曜日？月曜日。時刻は10時4分を待つところでございます。というわけで今日も皆さんお疲れ様でございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン、今日ものんびりとスタートのお時間でございます。さあということでございましてですね、先ほどまでね、実はね、プリコネの配信をね、やっておりました。最近ですね、私の方も結構プリコネの方をね、やっておりまして、で、なんかね、せっかくだからなんかプリコネのなんかゲームの実況でもやろうかなと思ったんですけど、やっぱね、一日のね、とりあえずなんかこの番組みたいにね、そんなにこう、ほら、なんかこう、用意をしているわけでもないからあれなんですけどね、なんだろう、初めてね、なんかまた久しぶりにこう懐かしいね、なんかこうコーナーというかさ、なんか新しく自分でねまた作り始めると、それはそれで結構ねちょっと面白みがこう出てきますよね。最初ねこの番組をやった時だってね、もう本当にいろんな友達とかにねちょっと聞いてくんないかいみたいな感じでちょっとお願いをしていてね、気づいたら本当ねいろんな人たちがね来ていただけるようになりまして、いやー誠に嬉しい限りでございます。ありがとうございます。さあ、というところでございましてですね、うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品とですね、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をお伝えしていく、そんなニッチなね番組志しておりますんで、よろしくお願いいたします。さあ、ということでね、はじめちゃんどうもお越しくださいましてありがとうございますね。なんだかんだ豚骨っていう名前でこういうのを登録していただいてるんですね。この前はありがとうございました。大洗にね、ありますリサイクルショップはじめちゃんというね、お店の方がお越しいただいております。誠にありがとうございます。今日はね、結構ね、日曜日に行ってたから、はじめちゃんの方のやつを、やっちゃっても OK だから、全然そんな感じでいきますかね。でも、最近ね、思ったところがあるんですけども、大洗で、昔ね、よくほら、うちのこの番組で大体紹介させてもらうのに、要は話をこうね、するときにさ、自分がこういうことやってましてっていうのにさ、昔は、要はニコニコ生放送っていうのに、ニコ生っていうのをやってまして、みたいな、要はネットラジオみたいなのやってるんすよ、みたいな感じのところから話を入っていくんですけど、今はね、どちらかというとね、私ちょっと、よくいわゆる YouTuber でございまして、みたいな話をするとね、すごいのよ、YouTuber なんすね、すげーみたいなこと言われて。いやー、なんかね、そんなすげーなんか、喜ばれてるけど、俺そんなに喜ばれるようなね、多分ものじゃねえぞ、みたいなことを思いながらね、ありがたいからいいか、っていうね。やっぱ、つかみとしては最近ね、その YouTuber っていう言葉がね、非常にこうね、やっぱいいんだなっていう気になってきましたね。今回ね、紹介させていただくね、初めてのお店なんかもね、YouTuber になってからね、やったらね、なんかこう、すごく、YouTube、俺もよく見てるんで、絶対、ちょっと見ますよっていう風に言ってくださってる方で、いや、本当にね、嬉しい限りでございます。というところでね、そんな感じで、この前のね、大洗はね、鉾田のね、メロン狩りやってきたので、そこら辺の話メインにやっていこうと思うんで、よろしくお願いします。じゃあ、今日も1時間頑張っていってみましょうか。FM51.0 ザ・夜もガルパン第623回目よろしく。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン、今日ものんびりとスタートのお時間でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというねアニメ作品とそれが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をお伝えしていく、そんなニッチなね番組を目指しておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。
で、私この番組のパーソナリティを務めさせていただいておりますことと申しますのでね、皆様方どうぞ何卒よろしくお願いいたします。こんばんは。さあ、ということでございましてですね、まあ今日は先日行ってきました。まあこの前ね、ちょっと鉾田で、せっかくなんか鉾田でね、ちょっとこうあれをしたい、なんつうんですか、メロン狩りをしたいというね、お友達がいて。じゃあせっかくだから行ってみるかということでね、行ってきたので、そのあたりのね話をメインとしてやっていこうかなと思うんで、よろしくお願いいたします。で、お名前の読み上げてみましょうか。ボコライブさん、川崎のじいさんさん、日本を取り戻すさん、羊さん、枕健さんにとんこつさん、N スパさん、グラタンさんにスキャンプさん、鋼さん、泉さんにサワミンさん、ルナディさんに他7種の方々もですね、改めてこんばんは。FM51.0 ザ・夜もがるパンパーソナリティことでございます。今日もよろしくお願いいたします。さあ、というところでございましてね、まあぼちぼち今日もね普通にやって続けていこうかなと思うんでございますけども、まあまず最初にね紹介するのはまあやっぱここら辺からですかね。はい。さあ、ということでございましてね、まあ先週は金曜日の夜仕事が終わった後ですね、先週もう金曜日仕事が終わって、よしじゃあ大洗行くかって言って大洗に行って、でまあ知っているね馴染みの人のところにお泊まりさせていただいて、まあ朝のね5時ぐらいかな、なんかこう久々にね日の出を見に行きたいなーなんていうねものになって、でもなんか今日天候的になんかちょっと曇ってるって話聞いたんだよな。まあでもなんかこうね起きたから、じゃあちょっとねせっかくだから行くかと思って行ったら、まあ結構なかなか悪くないものが見ることができましたね。しかもこの日はね曇ってはいたんですけども、珍しくね水揚げが見れました。でその水揚げというものなんですけども、まあうちの番組でもですねよくご紹介をさせていただいているんですけども、ですね、こんばんは。おいす、なるかさんいらっしゃい。さあお越しくださりありがとうございます。来年の元旦はこれを見たい。こんな感じですね。水揚げというのは水平線から太陽が上にぐっと上がっていく様をね水揚げというんですよね。茨城県なんかのね大洗なんかは特に沖合の方に要は雲が停滞してしまっていて、そういう風にねもうすごい綺麗に見れるってなかなかないんですよね。まあちょっと実はこれもねちょっと少しこうあれなんですけどね、ちょっとこうね少し遅れてちょっと写真撮っちゃったからそのタイミング逃しちゃったんですけども、いややっぱ綺麗ですよね。太陽が出てきてさ、でもってね隣の方にはさその漁をするね船が取れたりとか、いやこれはねなかなかいいもん取れたなと思いましたね。やっぱ何なんですかね、なんか大学生ぐらいからかな、なんか車をほら使って夜中に出かけることっていうのを覚えると、真っ先にね俺一番やったのはね日の出を見に行くっていうことだったんですよね。まあその時はね僕別にこう大洗に行ったりだとかはそんなにしてなくて、地元からねちょっとこう離れたところによく昔行った海があるからそこ行こうって言って行ったりしたんですけど、いややっぱいつになってもね日の出っていうのはとても綺麗なものですよね。もうちょうどねこれも正直どんなもんかなと思ったんですけど、いややっぱ超広角レンズで撮るとすごい綺麗ですよね。やっぱ神磯がね日の出を受けてさ、神磯がやっぱこう少しこうなんつうんですかね影のように暗く見えるんだけど、その奥の方では日の光が出てくるっていう、これがなかなかやっぱ綺麗なのよね。いやでもねすごいいいものが見れました。彼女と彼女がいればいいんですけどね、彼女は残念ながらいないんだよな。でもね昨日の夜にね見に行ったらねものすごいねなんだろうね夢の中でねすげえ可愛らしい女の子とねお近づきになりました。あなたに会えるまで眠り続けたい。あれですね、ラッツスターっていう人たちの夢でもし会えたらっていうことですね。懐かしいったらですね。で、まあ日の出を見に行って、でまあその人のね知り合いの家に帰ってきて、そこからよしもう一眠りするかって言ってもう一眠りして、気づいたら8時過ぎぐらいだったのかな。
で、まあ、春さんとね、一緒に合流して行ってきましたのが、今度はね、ちょうどこれもね、よかったね。これだな。はい。大洗磯崎神社さんでございますね。まあ、大洗磯崎神社さん、私やっぱりね、大洗に行くと、毎回のようにね、行って、とりあえず参拝して、で、ふらふらっとね、こうね、挨拶に行くんですよね。やっぱなんだろうね、大洗に行ったらさ、なんでかね、やっぱ、なんかとりあえず行ってね、その神社の方にね、なんか今回も無事に来れました、楽しく過ごさせてくださいっていうね、なんか挨拶をしないと気が済まないですよね。まあこの時期、この時間帯ぐらいになってくるとね、空の方もちょっと若干曇ってきたんですけども、基本的にそんなに雨が降るっていうことはまずなかったかな。非常にこうね、過ごしやすい、心地よかったですね。で、ここら辺からね、エマの紹介ですね。まあうちの番組でも最近ちょこちょことねご紹介させていただいてるファイランさんのですね、エマでございますね。人やっぱ線がすげえ綺麗だな、ほんとマジな。このね、なんか朗らかに笑うニコニコとても可愛らしい。これからもみんなガルパンが大好きでありますように。2019年3月17日ということでね、カイルクエストの時ですね、これね。でもやっぱさ、なんだろうね、みんなガルパンが大好きでありますようにっていうね、なんだろうね、その自分に対してのね、こう願いとかではなくて、他の人に対してのね、こう祈りというかさ、そういうのがあるのが非常にこうね、可愛いいいなっていうふうに思うんですよね。はい、そして続いて、この人はね、名前は書いてないんですけどね、マコとカトラスで7月の27でね、同期が10歳、同期が千歳でちゃんといじられますよね。どういうこっちゃ。See you again ということでね、また来るよということですな。で、これね、佐藤さんという方は、まあ、俺はあんまり知らない方なんですけど、アンチョビ誕生祭、だからもう1週間前ぐらいかな。1週間前ですね。ちょうど1週間前ですね。の、エマですね。で、これボブさんですね。私が遅刻しないよう、沙織が早起きできますようにというね。まあもう他力本願こそがやっぱりこうマコさんのね真髄というかそこら辺の部分だなというところですよね。でも相変わらずなんだろう、すごい綺麗だな。で、ハモトさんっていう方か、この方もね結構ねエマをすごく飾られてる方なんですけどね、すげえ可愛らしいんですよね。特にね他にもね、なんだっけな、何がだったっけな、マコさんとかあれがねすごくできるんだな。はい、これね、個人的にね、勢いがね、すごく良くてね、写真撮らせていただきました。はい、お金が欲しい。まあ、わかりますね。わかります、わかります。やっぱりこうね、お金がないとね、やっぱ大洗にもこう来れないものでございますからな。平成30年の11月の18日、まあ、去年ですね、大洗凱旋11回目ということで、アンディさんかな。カルパッチョが笑顔で現金が欲しいって言ってきたら、それはそれでちょっとこうあれなのかな、なんか不安な感じも しないでもないですけどね。まあどちらかといったらアンツヨカルパッチョというよりかはアンツヨ自体がお金が欲しいっていうところかな。で、これおしびさんですね。サンフラワーが安全運行しますようにということでね。まあいろいろとこうあれですね。人生金じゃない。本当に人生金じゃないって言ったなお前やめとこう変な話になってるからやめとこうか。まあというところですね。やっぱね、まあお金欲しいよね。そりゃそうだ、俺だってお金欲しいもん。まあサンフラワー安全運行できますよということでね、これおしびさんのエマでした。そしてこれがね、ピザカメさんという方ですね。オスボコクマさん、そしてエラキンさんもですね、改めてお越しくださりありがとうございます。これがね、ピザカメさんという方のエマで、まあ私もツイッターの方でね、フォローさせていただいているアンチョビなんかのイラストでよく描かれてる方ですね。2度目の絵が少し上手になったよということでね、いいことだと思います。まあでもね、正直ね、僕ね、大洗にね、2回目だとか3回目っていう人ってね、正直ね、割とね、本当にね、心の底からね、ちょっと羨ましいなとも思う部分って結構あるんですよね。何回も大洗に行ったりしてるからね、やっぱそこら辺のところやっぱすごくないですかとか言われるんですけどね、とんでもない。回数少ない人の方がね、ほら、いろんなお店に行ってね、いろんなお店の出会いとの要は感動がもう手に入るわけですよ。人生の不安の9割は消せる。何がやっぱすごいってさ、俺もね、できればね、一回自分の記憶を
きっちり綺麗にさらにしてガルパンの劇場版見て、そこからね大洗に行ってみたいもん。初めて大洗の地に立った時のあの感動、あれはね何事にも耐え難い変え難いものだったね。おっす、ほらがいちゃんいらっしゃい、お越しください、ありがとうございます。もうそういうのがあるからね、2回目だとかね初めてとかの人っていうのを見るとねすごくね羨ましく思います。だからこそ一緒にね回ってねいろんなお店をね行ってね、だってあれじゃない、例えばね今回さその大森さんだとかいろいろと自分のやっぱ好きになるお店とのさ初めての出会いがあるわけだからね。何100回目いや何百はねまずね行ってない、100も多分まだ行ってないかな。だって1ヶ月に2回ぐらいの頻度で3回っていう風に考えると、まあ大体1年で12ヶ月でしょ。で12ヶ月かけることの336かけることの272、まあ大体ざっくりだけど80回ぐらいになるんじゃないかな。あんまりもう途中から数えることをやめたからね。昔は数えてたけどさ、数えて何の意味があるのっていう話になってきちゃってね。まあ分かんなくないですよ。ほら数をね数えてなんかこうね俺何回目だぜっていうのは分かるけど、だんだんとねそれすらもめんどくさくなってきて、もういいやどうせ何回も行くんだしなって話だからね。これはピザカメさんですね。これ9月の15日だからこれ2週間前のやつですね。他あとはこれあれでしょ、サーミンさんでしょ。ちょうどねサーミンさんが前にうちの番組で新しい絵馬を描いて飾っておきましたみたいな話を聞いたから、おおできたのかと思って探したら一発目でね見つかりましたね。まあ、ちょうどあれなのね、ちょうど程よいタイミングのところに置かれていたからね。はい、そして、大洗に来るがいいっていうことですね。この方もね名前ヒサっていう名前だけど、ちょっとね誰かはわかんないけど、やっぱまあこういう絵馬をかけるっていうのっていいっすよね。絵馬っていうさ幅が狭まっているというかね、決められた範囲の中でさ自分なりのものをかけるっていうのはやっぱすごいなっていう、それはやっぱ絵を描いてる人のねやっぱ先輩特許なんですかね。で続いてガビオさん、これは以前でもね紹介したもので、川島先輩留年阻止、留年なんかしないということでね。まあ本当留年どころか、まあみんなもうほとんど留年してるようなもんだろう。だってお前最終章終わんのあと何年かかんだよ。6年かかって卒業だろ。大丈夫大丈夫。クレヨンしんちゃんだってお前20何年やっててもあの子いまだに幼稚園生だからな。まあそういうめたい発言のところをするとあれだから言っておきましょう。はい。で続いてね、これがね麺屋さんっていう方のですねあれですね、アンチョビさんでございますよな。令和元年7月の21日か。結構今年の夏ですよね。ガビオさんの絵は初めて見た。ガビオさんの絵はね比較的分かりやすい位置にありますよ。多分真ん中ぐらいにあるんじゃないかな、あそこら辺ね。まあ麺屋さんのね結構アンチョビ推しの方でね、結構イラストをねすごく描かれている方で、ぜひともねこれからもね頑張っていただきたい。パスパラスヒエラ、ごめん多分イタリア語なんだろうけど学がなさすぎて読めないっていう悲しい。はい、続いて、この方も多分初めての人かな。大洗ラブサオリンさんですね。で、ダガシさんっていう方かな。多分ツイッターで俺ね知ってる人だとは思うんだけどね、こんな感じの絵になるんだよね。あの方すごい等身大上げるとビーブラ大洗っていうことでね、大洗にまた来れますよね。やっぱみんな思うよね、大洗にまた来れればな、大洗に行きたいなっていうね、そういうやっぱね願いをもとにね、気づくとね、もうまたじゃあちょっと次いつ大洗に行こうかなとかっていうのが気づいたらもう2週間後にまあどうせまた次またねどうせ月齢に来るしなみたいなことになっていくんですよね。そうするとね不思議とね、なんか前結構僕大洗から帰る時って結構ねへこんで泣いてたんですよ。なんだろう、もう次いつ俺来れんのかなみたいな感じで、もうここ最近ねちゃんともう普通に次にその大洗から帰る時にもう次来るものを大体決めたりとか、お店の人とじゃあまた次これタイミングで来るからまたねみたいな感じでこうね、最近ねじゃあさよならっていう風なね挨拶じゃなくて、じゃあバイバイまたねっていうね、そのまたねっていう言葉が非常に多くなりましたね。
いいですよ。言葉っていうのってね、結構すごくそういうところ大切で、またねっていう風に言うと、相手と、またこの人に私は会いに行くんだなっていうのが、なんだろうね、深層心理というか、なんというかね、そういう気持ちになるから、じゃあ次いつ行こうかな、またねって言ったからね、また会いに行かないとなっていう風になるから、そうするとね、すごくね、気持ち的にはね、ポジティブな感じで、よし、じゃあまた次いつ行こうかな、ちょっとじゃあなんか、せっかくだからなんか買ってこうかな、みたいな感じに、ね、なりやすいのでおすすめですね。さあ、まあそのあたりをね、ご飯を食べて行きましてですね、まあここら辺からはですね、ちょっとね少しね飛ばすんですけどもね、せっかくなのでちょっと新しいお店のご紹介を、まあ今日見ていただいているかはねわからないですけど、こちらですね、ラムカナーさんというねお店でございます。まあお店というかまあお店なんですけど、フードトラックというやつでございますね。いやまあ実はね、まあこの前に川又さんでね、餃子を春さんと一緒に食べてて、でまあこの日は11時ぐらいにその鉾田にあるところで、鉾田のねところでメロン狩りをしようぜっていう話をしてたんですよ。で、じゃあメロン狩りをするんだったら、まあ、じゃあそろそろ行くかって、鉾田、大洗からそのメロン狩りをするね、メロンの森っていうところがあるんですけど、そこまでね、だいたいまあ車で2、30分ぐらいで行っちゃえる距離なのかな。で、川又さんでご飯を食べてから、よし、じゃあ行くぞって言って、車を出した瞬間ですね。いやー、あれは面白かったです。はい、ちなみにこのね、ラムカナーさんというお店がどこら辺にね、出店されているかというとですね、まあ、大体ね、ここら辺だね。はい。まあ、ここの通りですね。まあ、川又さんのここで食事して、ここから出て行って、そうだな、昔ここにセーブあったんだよな、今はもうなんもねえけど。よし、じゃあ行くぞーって言って出発して、この道まっすぐ行って、鉾田まで大体どれぐらいだろうね。まあ、30分以内で着いちゃうから早いんじゃないみたいな感じの話をしつつ、まっすぐ進んでいったところの、嘘。あれここから先進めない？そんなわけはないでしょ？はい。ちょっと通り過ぎちゃったけど。はい、ここです。こちらでございます。こちらがですね、まあ、お惣菜の鹿島さんのところですね。ここのところに、まあ、なんかイベントがあったりすると、出店をされているということでございました。ここのところのね、ちょっと写真をもう一回出そうかな。はい。で、ここがね、ラムカナーというところで、いや、ちょうどね、春さんと一緒にね、このね、生メロンミルクスムージーっていうのがさ、もうすごいもう目に入っちゃって、どうする一回、このね、ラムカナーさん通り過ぎて、どこら辺まで進んでったっけな。この道を進んで、だいたいね、ここら辺だね。ここら辺で一回止まって、お前、今の見た？いや、今の、なんか、あれだよな、今、なんか、メロンミルクスムージーとかいうなんか奇跡の言葉を見つけたけど、お前どうよ？いや、俺も見ましたよ。どうする？お前、これからメロン狩りやぞ、俺らは。ね、話して、いや、まあ、お前せっかくねメロン狩りするんだったらね、お前心も体もメロンの状態にしていきたいよねっていうことで、ここでちょっとこう U ターンをしてスーッとね、よしじゃあ行くぞって言ってね戻ってきて、でここのところで、はい、初めてのですねラムカナーさんというねこのお店のね出会ったわけでございますね。いやーもうねここのお店とてもね素晴らしかったです。話を聞くとですね、いろんなところでフードトラックを出してね、出しているんですけども、ここのね、もうこの生メロンミルクスムージーっていうのがすごいもううまそうだったから、これはお前飲まないでね、何のために今ここにいるのかっていう話でございますよ。ちなみにこんな感じです。ラムカナーさんのところのね、メニュー表は、茨城ドラゴンチキンというね、つくば鶏の胸肉使用の500円とメロンミルクスムージーですね。で、こちらですけどもね、まあこんな感じですね。もうね、すごかった。もうね、
なんだろうね、ほらフードトラックとかってさ、まあ都内とかだとね、なんかこうなんか何を入れてんだろうなとかって思ってたんですけど、こうやっぱね、大洗のここら辺だとね、なんかね、フードトラックっていうのに一定の僕ね、すごい信頼感をすごい持っていて、まあそれこそね、色とりどりさんだとかっていうのもあるんですけど、もうね、作ってるところを見てたらね、もうすげえのね、まあ氷入れて、牛乳バーっと入れて、で、さらに、あれですよ、ね、メロンをね、これでもかと突っ込んで、で、ここからですね、はい、シェイクシェイクブギーナムナ騒ぎということで、シェイクをして、さあ、そのね、これもこのスムージーができて、はい、こんな感じでございます。あんだけたくさんのメロンをぶち込んで、かついろいろとね、当たり前。もうシェイクで、そう2人前2人前です。これは2人前の量なんですけど、これで、お値段1つ500円ですからね、ワンコインでね、茨城県産のメロンでね作ったスムージーが飲めるんだったら、いやーやっぱ大洗最高やろっていうね、ものだったんですけど、これは素晴らしい、非常に美味しゅうございました。ちなみにこちらの方ではですね、ここのラムカナーさんは缶バッジの方もやっておりまして、缶バッジに関しましてはお一人様500円ですね。お一人様500円の買い物をする、まあだからまあスムージーなのか、あるいはそのドラゴンチキンを食べるかっていうことをすると、このねカジマさんの缶バッジをお持ちになっているのでね、ここでいただけます。いやメロンの量すごいよ、あれはマジでね、すげえおすすめです。ボス、桂木哲也さんいらっしゃい。そうお越しくださりありがとうございます。今ね、大洗のね、ところでね、お店があったね、ラムカナーさんっていうところのね、ちょっと紹介させていただいております。いやー、ここはね、ほんとね、素晴らしかったです。いやー、いろいろと言ってね、なんかこういうね、出会いがね、大洗にあるから、あ、やっぱね、なんかちょっとこう、だからやめらんねえんだよなというね、そういう気持ちにね、させていただいた場所でございますね。実際500円以外のメニューもあり、500円、いや、今日ね、このね、2つしか存在してなかったかな。まあ、見ていただくとね、わかるんですけどもね。まあ、いいか、言わんでも。茨城ドラゴンチキン、つくば鶏の胸肉塩の500円とメロンミルクスムージー。これ食ってみてんだよな、今度ね。できればだってドラゴンチキンって相当これでかいですけどね。つくばドラゴンチキンでけえよ。いや確かにこのねでかさはね非常にこうねいいものがあった。ちょっと次あれだね、次もしねちょっとこう大洗というかね行ってねちょっとこう見かけたらぜひともちょっとこうね食べてみたい。こっちの方ちょっと攻めてみたいですね。はい、ということでね、まあ、こちらのですね、ラムカナーさんなんでございますけども、基本的には、大洗の鹿島さんのところで出しております。ただし、その出すタイミングというのはですね、結構そのイベントをやったりだとか、なんかそういうタイミングがね、まあ、本当にこう合わないとなかなか難しいところなので、ぜひともね、気をつけて、ちょっと興味あったらね、まあほら、大体みんなあれでしょ、大洗行ったら鹿島さんの前とかちょっと歩いたりするでしょ、だからねそういう時にちょっとこう見に行って見ていただければなと思うのでよろしくお願いいたします。さあ、あともう一つですね。こんなキッチンカー来てたのか。そう、こんなキッチンカーがね、俺もね今回初めて見て、あれこういうの来てるんだっていうね。でも結構お店の方に聞いたら意外とこういろいろとね来ていたっていうことだから、もう素晴らしいですよね、もうね。さあ、本当はこのままイラスト紹介の方にね、ちょっとこう行こうかなというところなんですけども、本日はですね、せっかくなので、こちらのお店の紹介を見てみましょう。はい。はい、リサイクルショップはじめちゃんでございますね。まあもう最近大洗ではですね、結構トレンドというか、なんというか、大体の方がね、じゃあちょっとはじめちゃん行ってみようかなみたいな感じのね、流れるのが非常にこう多いかなというところですけども、こちらのですね、はじめちゃん、まあどちらのところにあるかというところでございますけどね。いやだってこれあれじゃない？せっかくさ、お店のね、方がね、この番組にわざわざ見に来ていただいてるんですが、もう紹介しないわけにはいかんでしょっていうね。そういうね、なんかこう、豊
日行きたかったのに休みだった。あ、そう、俺もね、最初ね、土曜日行こうとしたら土曜日ね、定休日だったから、マジかと思って、まあ、しゃあねえなと思って、だからもう、私もね、次の日曜日やってるっつうから、よし、じゃあ日曜日行こうっつって行ってきました。さあ、場所の紹介ですけどもね、大洗の駅前通りかな、ところを、もうね、ずっとこっちのね、磯浜桜通りのところをですね、ずっとまっすぐ行きます。大森さんのね、抜ける道のところもさらに上に登っていきます。で、もうちょっとね、わかりやすいところで言うと、あれですね、こちらの七輪さんですね。安住さんがね、いるお店ですけども、この七輪さんのところを越えて、行くとですね、この左手側のところ、はい、ここですね。シャディのサラダ缶じゃなくて、今はですね、はい、こちらがですね、リサイクルショップはじめちゃんというお店でございますね。もともと大洗の方にね、移住をされてきて、で、このね、今リサイクルショップというところでね、最初はね、お店の中入ったら白物家電だとかそういう系があったから、どんな感じのお店なのかなと思って行ったら、最近はですね、すごいこう精力的にガルパンをね、こう入れられているというお店でね、とても面白いですよね。はい、ちなみに入り口のところにはですね、水着のあれですね、ガルパンのさ、戦車道のね、ガチャのね、ミポリンがね、貼られてました。でも、俺これ見た瞬間にね、すげえ、なんかインド系な感じの、なんか女の子のあれがあるなと思ってね。これがネオジム磁石っていう超強力なやつで、外すのに相当一苦労かかるんですけど、こういう風に貼り付けてある感じですね。そう、ここにね、あるんですよ。で、このね、中なんですけどもね、中にはね、弾丸キーホルダーだとか、ちょっと待って、これはね、消してなかったか。お店の中のね、写真をね、確かね、せっかくだったらちゃんと紹介したいから、あれ、この前ね、取材で行ったのいつだったっけな、2019年のパンアの時だっけ、違うな、パンアの時じゃねえな。7月の7日違う。なんかね、この日別に俺大洗行く気なかったんだよな。でも来ちゃったから回るか、みたいな感じのね、そういう時があったんですよね。5月のゴールデンウィーク明けだったかな。違うな。このタイミングじゃねえな。7月の15、あった。7月の15日だ。はい。7月の15日にですね、フラッとね、大洗に来ましてね、やってきたんですけども、中はこんな感じになっております。入り口入ったらまずもうね、白物家電とかそこら辺のが大量にあって、入り口のところにね、デカめのこう、のれんが飾ってあるんですけど、ここの中からどんどん入っていくとね、面白いですよね。普通にこうね、中へ進んでいくと、電子レンジやらね、そういった家具があって、ここら辺まではね、普通のこう、あれかな、リサイクルショップかなと思うんですけどね。だんだんとね、奥の方進んでいくとね、いきなりこうね、ファミコンのね、ゲームだとか並んでるんですよね。もう、すごいね。もう、ファミコンでさ、ドラえもんのソフトとか久々に見たら、このゲームマジ難易度難しすぎてクリアできなかったんだよな。いつかちょっと久々にやってみたいわね。で、あとはマリオのピクセルとか売ってたりね。あと、ドッジボール断平とかな。懐かしいね。こういうのが売っていたり、あとは他ですね、結構ね、家電物なんかも、ね、売っておりますね。スーパーファミコンの本体まで売ってるぐらいだからな。スーパーファミコンとファミコンの本体が売られているって相当すごいレアって高いと思うけどね。ハドソンのドラえもん、スーパーファミコンだとか、スーファミ以外にもね、携帯電話だとか、タブレットなんかもね、安く、結構ね、お値段ね、ほんとね、お安いくと思いますよ、もうね。で、あとジョイボーイ、あとね、PSP1000、懐かしいですね。PSP の1000が4800円です。5000円以内で買えると非常に安いですね。ちなみにね、私ね、ここのお店でね、プレステ3をね、買ったんですけど、5000円でした。PSP1000 を買うのと同義ぐらいな感じで、プレステ3をゲットっていうね。そしてね、こちらがガルパンコーナーでございますね。入り口入ってからね、右奥の方に行くとガルパンコーナーがあって、もう今はガルパンのグッズなんかのね、買い取りなんかもされていてね、もうすごい種類が豊富なのよ。特にやっぱプライズ系のフィギュアなんかがね、結構あって、秋葉原とかでね、プライズのフィギュア買おうとすると大体2000円とかね、結構お値段するんですけど、
こっちのねはじめちゃんの方結構1200円とかまあそれぐらいにお手頃価格で購入できるのでね、結構ね一緒に行った人たちは俺このフィギュア欲しかったんだよね、安く買うわみたいな感じで買っていく人だとかもいたり、俺とは別のねお客さんでちょうどこのフィギュアが欲しかったから買いていこうっていう風な人もいるぐらいですからね、というところでございますね。まあこのねはじめちゃんのところ他にもいろいろと売っていて面白いのがですね、まあこのねこんばんは。玉ですね、すごいいいですよね。このね玉ですっていう紹介の仕方がね大好き、玉です。7.62 ミリ砲ということでね800円、1個800円です。ちなみにちゃんと新刊はあれですね、抜かれているというかもう使われた後でになってますからね、で弾頭30発米軍放出品15,800円といい額するね。もうね、なんかもう急遽ね変なものがいきなりボコボコって出てくるんだよねここね、であとはこれがイグサのオリジナルコースター、はじめちゃんのですね初めてのねはじめちゃん専用のグッズという形でございますね、で他にも空の薬莢ですね、まあ薬莢シリーズ、これね初めてねショットガンの弾っていうもののね薬莢を見た、ショットガンのさやつってさあれなんだね、真ん中の方というかさ、なんていうかちょっと発泡スチロールじゃねえな、プラスチックなんかでできてるんですからね、であれを後ろから撃ってそうすると弾が3弾にパーンと飛んでいくっていうそういうシステムですね。で弾丸キーホルダーがあって、で、あとねこれすげえ面白かったんですけど、これちょっとね見てほしい。国宝の金印っていう 24K メッキ実物大ということで、よく、まあ、皆様方がですね小学校なんかの頃にさ中国で和の国のその印鑑が持ってこられたみたいなさ、よくその昔使われていたね王家が使っていた印鑑とかって見たことあるんですけど結構小さいんですね、それこそね親指の上にね乗っかるぐらいのね大きさであって、なんか俺もうちょっとねなんかすごい物々しくでかいこう片手で思いっきりガッと掴んでパーンってやるような感じなのかなと思ったんですけど、そういうもんでもないですよね。でこういったねものが販売されていたり、あとはねこれですね、少し前にね出たガルパンジグソーパズル、1292ピースのものなんですけども、これがなんとですねもう完成した状態で9枚セットになってるみたいです。完成している状態で9枚セットになっていて、もう要は開けてねちょっとこう組み立てたら OK っていうものが、これがですねなんとお値段、定価は 64,584 円税込みがなんとお値段 38,000 円までね下がるんですね、すごいですね。もうまあ半分とまでは言わないけどもね、結構やっぱ2万3万弱ぐらいまで下がってくると結構如実にやっぱこう安いなっていう風になりますよね、ちなみにねこれを見ながらねその要ははじめちゃんのねお店の方とこう一緒にこうお話ししていたんですけどね、このエリカのなんていうんですか、この朗らかな顔見てください。何なんですかこれ、素晴らしいですよねっていう風にねすごくこうなんだろう熱弁をされていて、やっぱすげえなはじめちゃんって思ってね、確かにねこのジグソーパズルのねエリカさんのね顔はねなんつうんですかね、もう本当にねつきものがね落ちたかのような感じのね顔の出来方ですよね。まあルクリンさんはこっちの方でねお茶を持ってる感じらしいですけどね。でもこれできればこれねジグソーパズルもいいんだけどね、個人的にはあれで欲しいな。なんかなんだろう、この後ろのさアウトレットのさ作りを見るとねふとねなんだろうね一発最初に出てくるのはパフューム、なんか Perfume の PV で使われそう、特にこうワンルームディスコとかね、あとあるいはあれかなドリフかな、ドリフというよりかは8時だよ全員集合か、こういう長屋でさもう最終的にはこうねたらいが落ちてきたりとかそういう系な感じのやつあるじゃない、そういうのをイメージしますよね。しかもこれ昔のタイプだね、昔のあれですよね、アウトレットの作りですよね。2階のところにガルパン喫茶があって下のところにマイワイさんがあって懐かしいタイプだね、今じゃもうこれはねえかもな。
で、他にもですね、すごいのが、こういったね、ガルパン関係の、これね、春さんが非常にこうね、買おうかすげえ悩んでいた、あれですね、ガルパンの枕カバーですね。ミポリンと、秋山とが載ってますね。他にもね、普通にコスプレ用の、サンダースの制服が3900円。これね、どこだったっけな、これ、アンツヨだったかな、アンツヨのパンツァージャケットのやつが、5000円。で、大洗女子の制服、パンツァージャケットが5000円っていうね、お値段結構すごいリーズナブルに売ってるな。まあ、さすがに俺が着るサイズのものはないからね、なかなかあれなんですけど、まあでもなんかちょっとこうさ、少しこういう風にやってみたいんだよね。なんかちょっとこうね、コスプレとかをしてみたいななんていう方なんかはね、ここに行ってフラッと行ってね、見つけてね、それを買ってみるっていうのもまた一つ手かもしれないですよね。特にこうね、なんだろうね、大洗女子のね、ジャケットだったらさ、別にこう男性がね着ていてコスプレというよりかはもう普通に上着としてね着流していて、普通にこう違和感はないですからな。というところでございますね。そしてあとはね出てきました。すごい。これ今回見ててねめっちゃ面白かったのが、こちらですけども、こちらですね、なんとね4号戦車のなんと履体そのもの本物ということでねございましてね、触らせていただいたんですけど、すごいですね。本物ですよ、本物。ちょっとね軽くね、いやーまあ履体って言ったってそんな重くないだろうと思ってこうグッとね持ち上げようとしたら、これあれだ、下手な体勢で持ち上げるとこれ腰言わせるやつやなみたいな感じでこうね下ろしたんですけど、いやー重たいね。つがこの履体の重さを考えるとさ、黒森宗女学園の方々やたらと履体ぶっ壊されてさぶち切れていた気持ちすごいわかりますね、今だとね。しかもほらあっちの方のヘッザーとか、ヘッザーじゃねえな、ヘッザーがぶっ壊してたのがあれパンターか、パンターとかの履体重いんだぞっていうぐらいだから、多分これの日じゃないでしょうからね。なんかすごいね。なんかもう本当に、でもね、結構いろんなね、なんかそういった軍事関係だとかね、そういったものなんかが、結構このね、なんていうんですか、はじめちゃんなんかのところに流れてくるということで、いや、もうぜひともね、興味のある方に見てみていただきたいですね。ちなみにでございますけども、あとね、面白い、すごいなと思ったらこちらです。こちらのね、はじめちゃんなんですけども、ガルパングッズのね、買い取りなんかもね、行っております。で、ガルパングッズなどの買い取りをしているんですけども、注意点として、大洗の街限定で手に入れられるもの。例えばね、缶バッジであったりだとか、あるいはそのお店の方で販売しているものっていうものに関しては、くれぐれもね、販売されて、持って行っても、基本的には買い取りはしませんので、そこだけご注意ください。ていうか、俺はね、そこがね、やっぱちゃんとこう、そういうところ配慮されてるんだなっていうね、ちょっと変に上から目線の言い方になっちゃったかもしれないんだけど、そこが俺ね、すごくいいなと思うんですよね。ほら、もう何でもかんでもね、そういったこう街の中のものとかもさ、全部こう集めて売るんじゃなくて、街の手に入るものとかは、そういったものを配慮しつつ、公式とかでね、もので、要はもういろんな人が持ってるものを買って、それをいろんな人たちにね、安く提供して、で、みんなはさ、これ欲しかったんだよなっていうものがその場で買えるっていう。これはね、やっぱはじめちゃんならではのやっぱ作りというかね、ものなんだろうなっていうのがあるんですよね、スタイルというか。で、その中でもね、今回すごくね、素晴らしいと思ったのが、実はこれですね、お一人様1点まで無料で差し上げますということで、なんとね、これガルパンの缶バッジですね、が、お一人様1点限定でいただけます。来店特典というかね、来店してくれたというのも、そのはじめちゃんに来た方で、もうこれをねダブってるから、これを来た人なんかになんか来たらなんかプレゼントか何かでもしてあげてくれっていう風なことで、これをねあげてる、もう普通にお店の方にね譲ったらしいんですよね。
で、はじめちゃん側の方で来てくれた人に、よかったら一つ持ってってくださいねっていう風に言ってて、いやー、これはね、なかなかね、できるものじゃないでしょうね。まあ、お店側の方もさ、やっぱりこうね、しかもそれでほら、普通だったら、まあね、他のお店とかは、ちゃんとその缶バッジとかを作っていくらでってやってるけど、そういうのも一切なしに来た人に対して、じゃあせっかくもう買うわけにはいかない、でもお店の他あっちの売ってくれる人、売ってくれるというか渡してくれた人はもうダブってるから、もう誰かにあげてくれっていうふうにね、転売対策で1日1個まででしたっけ？そうそう、基本ね、まあ、転売とかをね、するようなやからがね、来てほしくはないけど、まあでも来るんだよな。本当にありがまあ、たいでです。もやっぱりね、すごくいいのが、それによっていろんな人たちが、じゃあちょっとあそこはじめちゃん行ってみようっていう風になったりするっていう風なところだとか、そうするとね、またいろんな人が来て、いろんな人がそこで物を買ったり、あるいは、こういうお店あるんで、じゃあちょっと今度これをね、もう家で、やっぱほら、みんなガルパングッズとかでもさ、買ったけど使ってないっていうかっていうものもいろいろとあると思うんだけど、そういったものとかをね、じゃあちょっと今度ね、売りに来ようかな。で、それで売ったお金で、これちょっと欲しかったので、これ買おうっていう風な、そういうね、すごい綺麗な流れがね、こう、できるっていうのが非常にあると思うんですよね。いやー、俺はね、そういった点でね、はじめちゃんはやっぱ、こう、すごくね、いい感じにね、なんか、やっぱ、運営というかね、展開されていて素晴らしいなーとね、心の底から思うのでありました。はい。というところでね、こちらリサイクルショップはじめちゃん販売もやっていれば買い取りもやっております。まあ、ただですね、基本的にはガルパン関連のグッズをこうメインとして、で、まあ一応他のアニメとかのものもやってるらしいんですけども、もうそっちの方はもう値段がね、つかなかったりだとか、あんまりこうね、他の方まではちょっとこう、わかんないから、お値段的にはね、こう、低かったりするか、そういう風になってしまう可能性もあるので、まあその子だけはもうくれぐれもね、ご注意いただければと思います。というところでね、こちらリサイクルショップはじめちゃんのですね、ご紹介をね、今日ね、させていただきました。ということで、さあ、そんなリサイクルショップはじめちゃんでございますけども、ツイッターアカウント小島さんで、ハットプス、ツイッター、コムアールはじめちゃん。はい、こちらリサイクルショップはじめちゃんのですね、ツイッターアカウント ID となっております。結構ね、ツイッターアカウント、ツイッターの方にね、行くとね、いろんなね、ものがこうね、出ていて、例えば、これなんかもそうなんだよね。こちらですね。まあいろいろとね、自衛隊仕様のケンテックスとのコラボしたね、車だとか、他4号戦車の砲弾であったりだとか、結構いろんなね、ものがこう、リサイクルショップはじめちゃんにはね、ツイッターのところを見るとね、なんかこういう掘り出し物のね、紹介なんかも出てきますからね。こんばんは、いこそば。いや、ぜひともね、ちょっと興味ある。他にもね、売っているものとしたらね、パソコンとかも売ってるし、あるいはこうやってね、洗濯機というかね、クーラーなんかも売ってますからね。故障したノートパソコン。どうしようかな。俺が前に使ってたパソコン持ってこうかな。ノートパソコンでね、なんだっけな。でもあれ、ビスタだから、ビスタでもちょっとあれだな。そうそう、結構ね、まめに更新してるからね、すごくいいです。他にもね、特にこれですね、缶バッジ無料配布ですのでということでね、多くの人に配りたいから、1人1個ですね。そりゃそうだろうなって言って。で、他にもね、小型砲弾キーホルダーとか、こういうね、もういろいろと今年こういうのありますよっていうのをね、すごくこうね、更新度高めに展開してくれますからね。興味のある方いたらぜひともね、行ってみていただければと思いますので、リサイクルショップはじめちゃんのですね、ご紹介でございました。ありがとうございます。はい、トナンレオパルトさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。さてというところでね、今日もね、いろいろとこうご紹介をね、なかなかとさせていただきましたけどもね。ご紹介ありがとうございました。いいっすね。すごくね、こういういろんなお店の人とね、仲良くなって話をして、いろんなそういうなお店のね、人たちのさ、やっぱこう思いというかね、そういう風なものに触れられると、やっぱこうね、幸せな気分にしたり
と、というところでね、今日は、あとは、ちょっとね、これの方をね、ちょっと紹介しようかな。はい。イラスト紹介コーナー。時間結構あれなんですけどもね、今日ね、ちょっとね、ぜひともね、紹介してさせていただきたいなというね、イラストがちょっとあったので、今日ね、こちらのコーナー、やっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ、というところでね、今日ね、ご紹介させていただきますのはですね、こちらでございますね。はい。というわけでね、今日ご紹介させていただきますのは、こちらね、いつみ P さんですね。この前、うちの番組でもですね、新刊のね、紹介をさせていただきました。こちらですね。こちらのね、本を書かれた方の、今日ね、紹介させていただく、こちらのね、この前上がりコウメちゃんでございますよね。コウメちゃんがね、ちょっと走っていって、で、エリカさんが振り向いたら、なんかが見えてしまったというね。コウメちゃん、どういうもの履いてるのかなというところでございますけどね。でもね、なんだろうね、この無邪気そうな感じのね、コウメちゃんと、まあでも、ぶっちゃけこっちからだと、エリカさんも若干見えそうな感じはあるけどな。エリカさんのちょっとそういった恥ずかしそうな感じの表情がすげえ可愛らしくてたまらないですね。なんだろうね、個人的にね、逸さんの描くね、キャラクターのね、デザインがまあ好きっていうのもあるんだけどね、やっぱね、目のね、描き方がね、めっちゃ可愛らしいんですよね。継続本でもそうだったんですけど、いろんなね、各学校の隊長さんだとかを書いてたりだとかあって、でもね、俺、今回ね、初めてね、この前ね、パン行って新刊買った人には、無料で色紙をね、つけますよっていうことだったんですけどね、その中でもね、多分ね、心をすごい勢いでバーンと奪われたのがね、このマリー様でしたね。いや、このマリー様は俺素晴らしくいいと思うんですよね。コウメかわいい。これはね、素晴らしかった。他にもいろいろと色紙あったんですけども、一番心を奪われたのはこのマリー様でございました。また次どっかしらのね、ちょっと何かがあればそういった色紙なんかがね、ちょっとぜひとも買わせていただければなとね、いうところですね。ちなみにあとはね、こちらもう一枚、こちらですね。コアラの森学園のですね、わらび副隊長でございましたね。コアラさんがね、なんだろうね、ガルパンのさ、最終章で出てくるコアラさんも100%、純度 100% のこう完全なる野生味あふれるコアラさんですけどね、こっちの方になってくるとね、すごくこう、なんだろうね、キャラクターがめっちゃこう、目がキラキラしてて可愛らしいコアラさんですね。というわけで、コアラの森学園、今後なんか展開的に出てくるかね。いや、でも出てきてほしいよな。なんかあんだけこうね、キャラクター性というかさ、こうパンチがね、強いのがこうさ、出てくるんだったら、ぜひともね、ちょっと次の話でもなんかどっかで出てきてくんねえかな。というところで、ちょっと今日ね、ちょっとね、ご紹介をね、させていただきました。こちら、いつみ P さんですね、コウメちゃんでございました。本日もご紹介させていただきました。ありがとうございます。さあ、というところでございまして、ハットブース、ツイッター、コムイツミップ、コアラの手の位置がけしからんわら。ツイッターアカウント、いつみさんのね、ツイッターアカウント ID となっておりますので、興味ある方いたらぜひともね、チェックのほどよろしくお願いいたします。さあ、というところでね、もうぼちぼち時間もいいところなので、今日のところはこの辺で終了でございます。本日も皆さん、1時間お付き合いいただきましてありがとうございました。エンディング入りゃーそう。パチパチパチ。お疲れ様でした。パチパチパチ。お疲れ様でした。というところで今日も一日お疲れ様でございました。お昼の放送局は
カナーさんというね、お店のご紹介と、はじめちゃんのですね、この内容のね、紹介をさせていただきました。やっぱりこう、うちの番組ってこうね、すごく不思議なところお疲れ様でした。気づいたらね、結構ね、いろんな大笑いのね、お店の方に、お疲れ様でした。おしゃべりしてたりするんですよ。この前の放送で、こういうこと紹介してたよね、この前行ってきたんだけど、そんなのあそこみたいな感じでね、結構その大笑いのお店の方なんかにもね、こう聞いていたら、まあ、毎日ね、聞いてるわけではないにしても、お疲れ様でした。ちょっとこう聞いていただけてるっていうのがやっぱ嬉しいなと思うね、ところでもありますね。まあ、ただね、お疲れ様でした。不意なタイミングで聞かれたりするとね、なんかこうほらね、なんかね、色気満々なね、溢れるこうね、イラストだとかを紹介しているときにね、もうね、これはもう、どちゃしこっすねとかね、そういうものを聞かれているとなるとね、途端にこうね、なんか気恥ずかしさが溢れてってしまうというね。まあそんなもんだよ、そんなもんだよ。さあ、というところでね、今日もまあ本当にいろいろと紹介させていただきまして、ありがとうございました。お疲れ様でした。は明日の夜10時からですね。明日の夜10時から、今日ちょっとね、少しいろいろと変則的な感じで紹介させていただいたんですけども、また明日はね、改めてまたいろいろと紹介をね、展開していこうと思いますので、よろしくお願いいたします。ちなみにね、ちょっとね、メロンの森っていうところに今回メロン狩り行ったんですけど、まあちょっとそちらの方はですね、一応そちらの会社側の方にこういう画像を使ってこういう話していきますよっていうやつをね、一応ちょっと送っておいて許可を得ないとちょっとねいけない状態なのでね、ちょっとまだメロンの森に関してはね、紹介はまだ遅れます。でもね、メロンの森さんすごかったです。まあ1人頭3000円だったんですけどね、メロン1玉枯れて、かつ4分の1ぐらいのでかさのねメロンをね食べることができたんですけど、あれは素晴らしかった。でも茨城県のさメロンがやっぱそういうところってやっぱ大切だよね。めっちゃね、あれはうまかった。またちょっとね食べに行きたいから、とりあえずでも次はあれかな、もう時期的にはもう間に合わないから、次行くとしたらまあ来年の4月とか5月ぐらいになるのかな。でもね、来年はほらゴールデンウィークにコミケになるから、要は夏休みはすごく、夏のねお盆あたりなんかは結構まとまった休みを大洗なんかで使えるから非常に快適だよね。いつもね、ほらだいたいお盆のね休みとかねコミケに行ったりしてるからさ、だけど今回お盆はね何もないから、じゃあ大洗に行くか、あるいはちょっとね別のところに旅行に行くかっていうのができるからいいよね。さあ、というところで今日はですね終了でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品とですね、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をお伝えしていく、そんな感じのね、ラジオ番組を志しておりますのでよろしくお願いします。次回の放送に関しては、明日の夜10時からで、今日のね続きという形でやっていこうと思いますので、皆様のご来場心よりお待ちしておりますので、何卒よろしくお願いいたします。じゃあ皆さんね、週始まったばっかですけども、明日からも頑張って週末をね楽しみにして頑張っていきましょう。ありがとうございました。さあ、というところでね、お聞きの放送局は FM51.0 さあ夜もカルパン、今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回の放送は明日の夜10時からなのでよろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パンツァーGood night! そうパンツァー4 in love